チャンピオンズリーグ開幕から3試合を消化し、唯一負けなしのチームがこのパリ・サンジェルマンです。前回のディナモ・キエフとの対戦でも2対1で彼らを下し、連勝街道を走るパリ・サンジェルマン。今回、ディナモ・キエフは彼らの連勝を止めることができるんでしょうか。スポーツアイがお送りするヨーロッパチャンピオンズリーグ、今日はグループ B、 パリ・サンジェルマンとディナモ・キエフの一戦をお伝えしてまいります。解説はブンデスリーガー、あるいはレッズ、あるいはヴェルディでも活躍されました尾崎和夫さんです。尾崎さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。実況は鈴鹿博士でお伝えしてまいります。パリ・サンジェルマンのスターティングイレブン、ゴールキーパーがラマ、2番コボ、3番コルテ、4番カンブレア、5番ロッシュ、6番ルグエン、7番ブラボー、8番ゲラン、9番ウェア、10番ライー、11番にディエンが入っています。パリ・サンジェルマン現在3戦全勝です。絶好調です。控えメンバーは12番のラセールから以下、ムボマ、セシェ、ノウマ、ボレリです。ルイス・フェルナンデス監督が率いますパリ・サンジェルマンです。グループ B ご覧いただきましょう。ご覧のようになっています。首位がパリ・サンジェルマンです。全勝です。勝ち点は6です。以下バイエルン・ミュンヘン、ディナモ・キエフ、スパルタク・モスクワとなっています。激戦の B 組、パリ・サンジェルマンが頭一つ、いや二つ飛び出した格好になっています。尾崎さん、はい、パリ・サンジェルマンがいいようですね。強いですね。強いですね、はい。ライバルと目されましたバイエルン・ミュンヘンがもたつく間に首位をキープ。ディナモ・キエフのスターティングイレブン、ゴールキーパーがショフコフスキー、2番ルジニー、3番ワシチュク、4番レジェンツェフ、5番シマトワレンコ、6番コアレツ、7番コソフスキー、8番スカチェンコ、9番プリゼトコ、10番レブロフ、11番ミハイレンコです。ディナモ・キエフはウクライナのチームです。控えメンバーウオロビエフ、コミン、ミジン、シャラン、ドジシュ・カリアリ。まもなく試合が始まります。パリ・サンジェルマンのホーム、パルク・ド・フランス。3万3741人が入っています。悲願のメジャータイトルを目指します。予選リーグ、ここまで全勝で突破。パリ・サンジェルマン。一方のディナモ・キエフはウクライナのチームです。まあ、ウクライナというよりも尾崎さん、はい、旧ソビエトとしては随一の名門ですよね。名門ですね、今前半の45分が始まりました。青と赤、ブルーレッドがパリ・サンジェルマンです。白いユニフォーム、まあ、小さな細かい細い縦縞が入っておりますが、ディナモ・キエフは白いユニフォームです。この試合の見どころなんですが、パリ・サンジェルマンのいわゆる全勝ストップなるかどうかですがね、はい、やはりパリ・サンジェルマンの方はですね、ホームゲームですので、はい、まあ、乗ってると思いますね、パルク・ド・フランス。パリの西の郊外のブローニュの森の中に位置します。非常にいい環境です。ボールを奪いました。左に一回開きます。今日は10番にライーが入っています。リカルド・ゴメス、あるいはジノラ、こういったところがおりません。この人はコルテ。一方のディナモ・キエフは予備戦デンマークのチームを破ってチャンピオンズリーグに勝ち上がってまいりました。ロングスローになりそうです。上がってきたのはカンブレア、ハイボールでここでクリアです。小さなクリア、もう一度押し上げる。さあ、パリ・サンジェルマンの一つの鍵を握るウェア。この人は三大カップ強いところを見せます。ウェア一回開いて、もう一度中に入れるか、切り返してきました。ちょっと遠いか、打てない、シュート。ディフェンダーとの壁、はい、このパリ・サンジェルマンの9番のウェアですね、体も引き締まってですね、コンディションも良さそうですね。良さそうですね。それよりも何よりもこの人は本当に大きな舞台に強い選手、監督としてはこういった選手ありがたいんですよね、もう非常に頼もしいでしょうね、監督のルイス・フェルナンデス、今シーズンからこのパリ・サンジェルマンを率いておりますが、やはりウェアにかけるものがあります。優勝はリーグ2回、
国内カップ戦では4回優勝しているパリ・サンジェルマン、名門です。これ通りません。コアレツからのパス、ホイッスルが鳴りました。ファウル。この位置からディナモキエフ、この人はコアレツです。なかなかそのウクライナのチームは日本に馴染みがないんですが、はい、このディナモキエフという名前だけはね、皆さんよくご存知だと思います。もう有名ですね、はい、旧ソビエトでは随一の名門チームです。ヨーロッパのカップ、ウィナーズカップを2回取っています。これも大変なことですよね、はい。でまあ、以前はですね、このディナモキエフからほとんどソ連の代表選手が出てましたね、はい。あ、そうですか。名門ディナモキエフ、この B 組でパリ・サンジェルマンと争いますが、10月19日の試合では2-1、パリ・サンジェルマンがディナモキエフを破っています。まあ、あれはキエフでの試合でしたが、はい、2-1、パリ・サンジェルマンが勝っておりますので、このホームでの試合、パリ・サンジェルマンとしては余裕がありますね、はい。まあ、アウェーでは勝ったということは非常に大きいですね。大きいですね。まあ、それであの第2戦ホームに迎えてですからね、はい、非常に有利な状況であると思いますね、はい。そのパリ・サンジェルマンのコーナーキック、ルグエンです。ルグエンという選手もなかなかいい選手です。ここぞという時に活躍をする選手。ルグエンのコーナーキックはニャーパンチ、カーブがかかってゴールに食い込んでいくようなボールですね、はい。ディナモキエフゴールキーパーショフコフスキー、まだ若い選手です。もう一度コーナーキック2本目になります。もうすでに歓声に包まれていますパリ・サンジェルマン。さてここでクリア、ちょっと方向が危なかったんですが、ちょっとあの足に当たった角度がですね、ずれましたね。スカチェンコ、はい。まあ、しかしコーナーキック逃れましたね、はい。とゴールキック、あ、これはゴールキックになりましたね、はい。なんかファールかなんかあったかもしれませんね。そうですね、ゴールキックです。キーパーのショフコフスキーです。立ち上がりパリ・サンジェルマンが何本かシュートを放っておりますが、得点することができません。このブルーレッド、青と赤のユニフォームがパリ・サンジェルマン、一方の白いユニフォーム、まあ、細い縦縞が入っておりますがディナモキエフです。現在3位につけています。ディナモキエフとしても今まだバイエルンミュンヘンがエンジンがかからないだけに、ここはなんとか、はい、まあ、勝ちに行きたいですね、勝ちたいでしょうね、さあどうでしょう。右からの突破倒れました、ファウル。足を引っ掛けたのはスカチェンコ、スカチェンコ、これは足を引っ掛けました、はい。倒れたのはこれコモですが、ご覧いただきましょう、はい。足に行ってますね、足ですね、はい。これは警告だったでしょう、はい。イエローカードが出ています、はい、スカチェンコイエローカード。そしてコモが1回出されそうですが、今のタックルもですね、スパイクの裏を見せてですね、はい、ポイントが足に入ってますからね、まあ、非常に危険で、まあ、悪いファールですね、はい。パリ・サンジェルマン、コボ、大丈夫でしょうか。まあ、いずれにしてもこの位置からのセットプレー、これはパリ・サンジェルマンとしてはチャンスです、はい。いい位置であると思いますね、はい。キーパーのショフコフスキーがコーチング指示出してますね、出してますね。壁を作りますが2枚です。さあどうでしょう、カーブかけてファーサイド流れて、打てるか打てない、クリア。ロシアのチームというのはですね、はい、伝統的にこうスピードのある選手、それから試合運びが特徴ですね。なるほど、はい。まあ、組織プレーというものもですね、非常によくできてますね、はい。で一方あのフランスのチームはですね、はい、個人技を主体とした組織プレーですね、どちらかというと優雅なプレーが特徴となりますね。なるほどね。あー、大きなクロスです。長いボール供給、一発で合わせましたがゲランに合わず、はい。あっとここで下ろした、危ない危ない危ない、これはチャージでしょうか。チャージですね、ゴールキーパーが完全に持ってるボールをですね、はい、後ろから頭で突きましたね。そうでしたね、はい、これね、リプレイですが、これはファールですね、はい。まあ、この辺にもでもしかし積極性が現れてるんじゃないですか。そんな感じがしますね。パリ・サンジェルマンとしてもこのメジャータイトルは悲願です。どうしても欲しいヨーロッパチャンピオンズカップ、まあ、チャンピオンズリーグとなっておりますが、優勝はリーグ戦で2回、国内カップで4回やりますが、なんとしてもこのタイトルを取る取らない大きいですもんね、ヨーロッパ三大カップね。これライですね、はい、ライが今日は10番をつけています。前に送りました、速いぞウェア、
あ、確かに尾崎さんが言うようにキレがありますね、はい、あの非常に体調良さそうですね。良さそうですね。今長い距離を走りました。かなりのハイ。このパリ・サンジェルマンはですね、まあ、非常にその個人技とか、はい、それからまあ組織プレーを土台としてですね、結構この力強いプレーもできるようなチームになってますね。体も大きいですね。はい、さあこのコーナーキックは中央キーパーです。このショフコフスキーのポジショニングがいいようですね、非常によくですね、はい、周りにも指示を出してポジショニングもいいですね。いいですね、はい、安定しています。キャプテンのルジニー、こちらはディナモキエフ、そしてパリ・サンジェルマンのルイス・フェルナンデス監督が率いる、そのベンチの表情、ここまでは戦況を見つめています。どちらにもまだ決定的なチャンスがありません。様子を見ているという感じでしょうか、はい、立ち上がり探り合いですね、まあ、しかしややそのホームのパリ・サンジェルマンがですね、はい、攻め込むというケースがありますね。そうですか。ディナモキエフとしてはアウェイですので、はい、まずはディフェンスを固めてという気持ちがあると思いますがね、はい、まあ、守備を固めてカウンター攻撃ですね、はい、まあ、狙い目だと思いますけども、はい、ここまで3戦は1勝2敗勝ち点2できました。ディナモキエフ得点が4失点が5、得失点差はマイナスの1となっています。ディナモキエフとしても決勝トーナメントの可能性を十分秘めています。パリ・サンジェルマン、ディナモキエフ混戦の中、ボールはディナモキエフです。バックライン果敢に行きます。ウェア、まあ、パリ・サンジェルマンの方のプレッシャーもかなり激しいですね。はい、前線からプレッシャーかけてますね、うん、そのパリ・サンジェルマン、ライもう一度下がります。ライの存在をどう思いますか。非常に、まあ、もちろんいい選手であると思いますけども、はい、ここのところちょっとですね、体のキレがですね、はい、鋭さがちょっと見えないんですよね。そんな感じなんですよね、はい、落としてここにはいません。まあ、ワールドカップの時もですね、はい、コンディション的な問題もあったと思うんですけども、ちょっとこのプレーに精細と言いますかね、ありませんよね、出番もなかったですね、はい、まあ、前世紀といってはなんですが、いいラインを知ってるだけにね、はい、パリ・サンジェルマンのライン、今日は10番をつけていますが、リカルド・ゴメス、あるいはジノラ、こういったあたりがおりません。前に送りました。これ長いボール供給ダメ。とにかく、はい、はい、裏を狙いましたけどもね、あのスペースを走らせようというところなんでしょう。こちらがルイス・フェルナンデス監督です。今シーズンから率いておりますが、このチャンピオンズリーグは絶好調。まずバイエルン・ミュンヘンに2対0で勝ちました。これが大きいと語っていました。そして2戦目をスパルタク・モスクワ2対1で勝ちました。そしてこの前10月の19日にディナモ・キエフを2対1で破って3戦全勝です。11番の選手はミハイレンコ、まあ、やはり勝つというのがですね、はい、やっぱりチームにとってもそれから選手にとっても自信になりますしね、はい、やはり勢いに乗る一つの要素になると思うんですよね。そうですね、はい、前半の20分を過ぎています。そして今日の試合を仮に勝つとしますと、はい、まあ、あの2位のバイエルンミュンヘンが勝ち点3、そしてこの3位のディナモキエフが2ですので、残り試合がどうなろうとも早々とこのパリ・サンジェルマンがベスト8進出になります。2位以内を確定的にします。ですからこれ大きなゲームになりそうですね、まあ、ですのでこの試合はですね、はい、ディナモキエフの方は何としても勝ちたいと。そうですね、まあ、一方パリ・サンジェルマンの方もですね、このゲームに勝てば決勝トーナメント進出が決まるわけですから、はい、まあ、ましてホームゲームであるということで、まあ、是が非でも勝ちたいと言ったような両チームだと思うんですよね、はい、そうですね。先ほどファールを受けましたコボ、コボもこの右サイド猛然と走ってきます。いやいや空席が目立ちますが、33,741人が入りました。パルクドフランス、コンディションはいいようです。ゲラン、 ESPN with Tommy Smith. I'm John Paul Della Camera. Thanks for tuning in.
まあ、このパリ・サンジェルマンですけどもね、まあ、伝統的なそのフランスの選手が持っているその技術的な要素とそれから組織プレーですね、それプラスそのパワーとスタミナも兼ね備えてますね。あ、そうですか。やはりそのチーム作りとしましてね、ヨーロッパのトップを狙っていくようなチーム作りしてると思うんですよね。なるほどね、はい。まあ、ですのでラインみたいな個人技があってしかも体格もある選手をこう入れたりしてるという狙いがあると思うんですね、はい。カンブレアからのボールはダメ。まあ、一方ディナモの方はですね、やや守備的というか、まあ、そうならざるを得ないような試合展開になってますけどね。そうですね。まだここまでシュートを放ってませんか。そうですね、なかなかフィニッシュまで持っていっていないようです。まあ、それだけパリ・サンジェルマンの方の調子もいいし、はい、まあ、状態がいいってことだと思うんですよね、はい。カンブレアです。この人起点になります。コボ先ほどからの右サイドの突破目立っています。さあスペースを広げますが、もうご覧のようにずいぶん引いていますので、はい、どう崩すか、はい、ハーフラインの手前まで引いてますね。そうですね。11人で守る格好になっていますディナモキエフ。これでは少々ボールを奪ってもカウンターは難しい格好になっています。しかしですね、はい、これ攻める方もですね、ここまで相手選手が下がりますとね、非常に攻めにくいんですよ ね、 そうでしょうね。攻めても攻めても相手がいるというような形になりますからね、はい、空いているスペースがほとんどありませんもんね、はい、そこをどう崩していくのかパリ・サンジェルマン。スカイチェンコ、先ほどは警告をもらいました。スカチェンコです、8番。さあこの位置からディナモキエフ、まあ、勝つための試合をするにはこういう試合運びをすることはありますね。まあ、守備を固めてカウンターを狙うと、はい。でまあ、一方はですね、その攻めるんだけどもなかなか突破できない、まあ、それでもまあ得点を狙うといったような試合展開ですね、はい。なるほど。サッカーとはそして分からないもので、決して押している方が勝つわけではないんですね、はいはい、得点を入れなくてはいけません、はい、一発のカウンターが効くことがあります、まあ、その辺はもう両チームとも十分承知していると思うんですよね。そうでしょう。ミハイレンコ前に送りました。ここには誰もいない。ディナモキエフとパリ・サンジェルマン、パリ・サンジェルマンのゴールキーパーはラマです。これ代表のゴールマウスも守っています。パルク・ド・フランスに応援の声が響きます。ブラボー、ベテラン健在です。ディナモキエフ、いや本当に引き気味です。ハーフウェイラインを越えているのはこの人だけ、唯一ミハイレンコあるいはレブロフ、こういったところ。ここまで両チーム無得点で前半の25分。まあこの前半の25分現在でありますが、あーっとチャンスか、パリ・サンジェルマン。攻め込みますけどもね、ルグエン最後の一戦は終わらせてくれないという感じですね。そうですね。シュート数の本当に少ない前半になりました。しかしディナモ・キエフの方もですね、組織ディフェンスというかよく整えてますね。そうですね。と今ファウルになりましたね。先ほどのコボですから、今日はコボはちょっと痛い目に遭っています、はい。フランスリーグでは、まあ、マルセイユの2部転落というのがありましたが、はい、パリ・サンジェルマンの、まあ、独走も考えられるシーズンなんですが、はい、蓋を開けてみるとそうでもない。年明けの1月7日から22節が始まっておりますが、パリ・サンジェルマン、このチャンピオンズリーグは悲願のメジャータイトルです。ライルグ、そして風ができます。ここはどうでしょうか。これはパリ・サンジェルマンチャンスですね、はい、はい。狙ってきます。さあ左足壁に当たって、壁に当たりましたね、最後ルグエンでしたかね、左足は、はい、壁に当たっています。
とにかくフェルナンデス監督がバイエルンミュンヘンに勝った時、このチャンピオンズリーグはいけると確信したと言ってましたからね。焦点を一つ絞ってきました。その試合に勝ったことが大きいと語ってここまで全勝。この人がライーライーと後ろからシュマトワレンコ、この後ですね、はい、足が引っかかりましたね。カーブかかってヘディング、頭を越えてしまいました。ロッシュあたりも懸命にグーンと上がりましたがダメ。ハーフラインを越えましたパリ・サンジェルマン。先ほどからかなり攻め込んではいるんですがロングシュート、これちょっと意表をつきましたかね、はい、ロッシュ。まあ、しかしいい狙いだと思いますね。まあ、相手バックがですね、はい、バックラインがかなり深いところまで下がって守ってますので、まあ、ロングシュートを打つことによってですね、はい、そのバックラインを前に引き出すという効果がありますね。なるほど、その意味では一つ目を覚ましたような格好になりました、はい、ロッシュキャプテンマークをつけています。ゲランがボールを取られました。ワシチュク、しかしディナモキエフの方もしたたかですね、はい、まあ、よく守って耐えて、うん、でカウンターを狙うというような戦法になってますけどもね。なるほどね。このグループ B は今戦っているパリ・サンジェルマンがフランス、ディナモキエフがウクライナ、そしてバイエルンミュンヘンがドイツ、スパルタク・モスクワがロシアです。さあこのボールはこの人です、ウェア。人数が多いですね、ディナモのディフェンスですけどもね、はい、混戦の中ウェアにもう一度来ました。大丈夫です、中に入れた、センターリングは合わない、そしてシュートキーパー、ほー、思い切って打ちました。今ゴールキーパーのショフコフスキー、正面でしたね、正面でした。しかしシュートはジャストミートでしたね、ウェアはしかし怖いですね、なかなかね、はい、チャンス作りますね、はい、早いチェックです。ディナモキエフ選手が1人倒れました、はい、ミハイレンコ早いタックルでした。しかし今ボールに行ってましたね、これはさっきの先ほどのシュート、はあ、これはジャストミート、右サイドディナモキエフ、あーいい格好です、久しぶりにどうやら、あセンタリングまで行きません、いませんでしたね、はい、むしろあの時点でクロスのボールをペナルティエリア内に放り込んだらどうなんでしょう、はい、まあ意思の疎通といいますかね、ちょっとしたところなんですけどもね、カルク・ド・フランスでのこの試合、もうご存知の通り、あの1993年の11月ワールドカップ予選の最終戦でブルガリアにロスタイムで痛恨の逆転ゴールを許した舞台がここ、5万の観衆がショックのあまり、まあ、おつやのように静まり返りました。そのパリ・サンジェルマンのホーム、パルク・ド・フランス、さあ8強入りを決めるかどうか、あーっとシュート、最後はこれゲランなんですが、はい、ライの足、そしてゲラン、センタリングが非常に良かったですね、はい、相手をかわしてセンタリング、ラインに合いませんでしたけどね、合いませんでしたね、これラインがここですね、はい、合わなくて、はい、後ろにこぼれるんですけども、フリーで入ってきて、それはかえって良かったんですがね、インサイドで狙いましたけども、はい、ボールの下を叩いてしまいましたね。なるほど、まあ、ボールの下を叩きますと当然のことながらボールは上に上がるわけで、もうちょっと抑えればシュート決まったかなというようなところでしたね、はい、ゲランのシュートはクロスバーの上を越えました。この人はキャプテンマーク・ルジーニー。しかしあのようなチャンスができてくるっていうことはですね、はい、まあ、パリ・サンジェルマンにとって非常にいい形が生まれてますね。ワシチュク、おー、いいところでポイントができました。これパリ・サンジェルマンチャンスです。ディフェンスが薄くなっています。中にクロスを入れました。あっと、うまい、ヒールで合わせてヘディング、こぼしてどうだ、
折り返した。最後ウェアでありますが、オフサイド、その前にオフサイドがありました。ここですね、はい、ちょっと出てますね、惜しいですね。しかしなかなかヒールで合わせてね、うまいところでヘディングつないで最後はというようなケースでありました、はい、やはりこれウェアが一つ鍵を握りそうです、パリ・サンジェルマン。まあ、トップセンターフォワードの位置にいるんですけども、うん、活動量も多いですね、はいはい、前後左右によく動きます、今度は右からの突破です。後ろから来ました、ボール奪っています、スカチェンコ。ディナモキエフが少しずつこれ前線上げてきました。シマトワレンコ、ボールを取ることはできません。しかしスローインはディナモキエフ、スローインで中に出る、もう一度シマトワレンコ、シマトワレンコセンタリング、キーパーよく取った、ゴールキーパーラマー、代表キーパーでもあります。よく出ましたね、よく出ましたね。センタリングのカーブがかかってですね、はい、非常にいいボールを上げましたけどもね、はい、少しずつですがディナモキエフが何やら攻撃の形ができつつありますね、はい、前半の最初のうちはディフェンス面をかなり重視しておりましたが、時間帯進むにつれましてディナモキエフがこれ前線を上げてきました。そしてスペースを広く取るようになりました。こういったところのパスも随分つながるようになりました。後ろから来た、ファウル。さあこの位置からディナモキエフ、後ろからコボのファウル、倒れたのはコソフスキー。後ろから押してますね、押してますね、はい、シマトワレンコ中央へ持っていきます。もう一度、さあこれからどう攻めますか。長いボール供給しました、いません。あの辺が一つの狙いどころなんですけどもね、はい、なかなかやっぱり通りませんね、うん、グループ B のディナモキエフは最初にスパルタクモスクワと対戦、3対2で勝ちました。その後に連敗、バイエルンミュンヘンに0対1で敗れています。そしてこのパリサンジェルマンに1対2で敗れています。ディナモキエフとしては上位2チームに入るためにはこの試合を大事にしたいところです。長いボール、このロングパスを先ほどから多用しておりますが、この最後はフィニッシュまで至りません。ゲラン、逆にウェア、ウェアにボールがいっている、切り返してウェア、まだ持っている、打てるぞ打てるぞ、ウェア中にいると、ラストパスはシュート、キーパーうまい。もう一度ボールが来ました、よく抑えましたね、ルグエン、ルグエンキーパー、最後ラインもジャンプしていましたが、これはキーパーのショフコフスキーですね、よく抑えましたね、抑えましたね。切り返したのはこのウェアです、はい、ウェア自分でも打てるんですが、はい、ここで打つかと思いましたけどね、はい、決定的なチャンス、まあ、ボールをつなぎましたね、しかしショフコフスキーをよく抑えましたね、よく抑えてますね、はい、若いショフコフスキーがゴールを守っています。いいキーパーですね、はいはい、反応もいいですし、あの状況判断、ポジショニング、それから指示もよく出してますね、はい、そして今日は当たってますよね、はい、あのキーパーというのは非常にあのメンタリティの要求されるスポーツでして、はいはい、ポジションでして、一つあの気が弱くなるともうダメなんですね、はい、どんないいキーパーもね、その日当たっている当たってないというのがありますが、はい、今日はのショフコフスキーはいいようです、まあ、精神的な強さと忍耐力ですね、まあ、それから冷静さも必要ですね、はい、もう一度ウェアに来ました。いやしかしあの本当にあのバネを感じるプレイヤーですね、はい、ウェアとレジェンツェフ。ウェアは先のバイエルンミュンヘン戦でも本当に活躍をしました。フランスのチームの場合ですね、あの黒人の選手も結構あのリーグ戦で活躍しているんですよね、はい、そうですね。まあ、非常にこれからの、うん、まあ、今度のワールドカップもフランスでありますし、はい、まあ、楽しみな 国の一つですね。そうですね。落ちたボールは
ここでクリアです、AC ミランのデサイーなどもそうですしね、はい、フランスではああいったタイプのいわゆる黒人選手が随分活躍をしているようです、はいはい、まあ、技術と戦術、組織プレーもできる選手ですね、はい、今もキーパーのショフコフスキーですが本当に勇敢なプレーを見せています、はいはい、よくパンチングで逃れましたね、あれが少しでも躊躇がありますとね、はい、もう完全に来てましたからね、来てましたね、はい、ショフコフスキーが守ってる間になんとか反撃に転じたい、アウェイでの戦いです、ディナモキエフ、グループ B、今日このパリ・サンジェルマンが勝つということになりますと、すべてのチーム、いわゆる16チームの中でベスト8、最初の勝ち名乗りを上げることになります。上位2チーム以内を確定するか、パリ・サンジェルマン。決勝トーナメントは来年の3月に今年の3月に始まりますが、それに向けています。さあどうでしょう、中央へ。ちょっとディナモキエフのディフェンスがですね、はい、完全に引いてですね、はい、パスのコースを抑えてますね。なるほど、隙がありませんね。そうするとこういう位置から打たざるを得ないか、まあ、シュートを打つんですけども、シュートのコースに選手が入ってますからね。なるほど、ディナモの選手が抑えてますんで、はい、今みたいに当たったりしますね、うん、ディフェンダーに当たり、これゴールラインを割りました。コーナーキックです。さあパリ・サンジェルマンとしてはこのコーナーキックを生かしていきたいところ。まあ、ディナモキエフの方はですね、この戦い方でいいと思いますね、はい、しっかり抑える、まあ、守るということがまあ正解だと思いますね、うん、前回の対戦はキエフで行われました。2対1でパリ・サンジェルマンが勝っています。コーナーキックはゲランが蹴ります。そしてライーがニアポスト近いところにいますが、頭一つ分大きい格好、カーブかかりました。中央です、流れてヘディング、さらにはウェアに通らずボレーシュート。まあゴール前は熱いですよ。熱いですね、はい、この人数です。このペナルティエリアの中の白いユニフォームに注目。右サイドは空いているんですが使えません。もう一度左サイド、もう圧倒的に攻め込んでますけどもね、はい、ブルーレッドパリ・サンジェルマン、どういうふうにこの熱い守備陣を破るかっていうことですね、ライーですね、はい、ライーらしさが出るかどうか。ライー持ってアウトサイドパス通らず、まだしかし大丈夫。コボ、ライー、コボ、ライー、もう一度コボ、これはいかにも狭いですか、はい、ちょっとライーがですね、体が重そうですね。重そうですね、少しキレが見れませんね、はい、ライーのキレがちょっと気になります。86年のフランスリーグに初優勝したパリ・サンジェルマン、ブラジル代表のまあエース当時ライーを獲得しました。着々とチーム力を整えてきたわけでありますが、93-94 シーズンは独走で優勝しましたが、こういったパリ・サンジェルマンにとってはチャンピオンズリーグ絶対に勝ちたいところ、ここまで全勝できています、まあ、非常に勝ちたい大会でしょうね、はい、フランスがどうもその、まあ、ワールドカップの予選敗退というのもあったんですが、はい、なんかこう一つ明るいニュースといいますかね、はい、サッカー界でね、まあ、そういうのは思いはかなりあると思いますよ、あると思いますよ。ましてやこのパルクドフランスのサポーターにしてみればね、はい、目の前で明るいその話題を語りたいところ。よく蹴りますね、はい、ショフコフスキーですけどもね、まあ、今簡単に右足で蹴りましたけどもね、はい、よく伸びますねボールが。ウェアに通りません。これディナモキエフの守り方なんですが、はいはい、どういったらいいんでしょうか。要するにそのほとんどの人員をディフェンスに当ててるわけですがね、はい、まあ、ある意味で完全にゾーン的ですね。ゾーン的ですか、はい、スペース消してますね、はい、スペースを消してですね、なおかつ下がって、人に相手に行ってるというようなディフェンスですね。なるほどね、まあ、こういうプレスキックではですね、カットカット、マンツーマンでついてますね、
かなりやはりウェアを警戒している感がありますが、はい、ほとんどの選手が戻ってゾーンで守っています。ディナモキエフ、今のコーナーキックカーブかかりましたが、キーパーのショフコフスキー事なきを得ています。11番をつけているのはディエンです。そしてこちらキーパーがラマ。抑えてウェア、このパスが通りますと面白い。さあチャンス、切れ込んでいく、一旦クリアしました。もうほとんど攻めているのはこれパリ・サンジェルマンです。カンブレア、まあ、パリ・サンジェルマンの方はですね、はい、あのウェアをやはりよく使ってますね、ウェアのプレーもですね、はい、まあ、右左によく流れますんでね、まあ、そこを起点としてというのが一つの攻め手になってますね、カンブレアからそのウェアへ、はい、ウェア個人技で持っていきますか。ウェア、いや、しかしこの一つ一つの体の入れ方見ても、はい、やはり独特なものがありますね、はいはい、すっと伸びる格好です。非常にあのバネがありますね。ありますね、はい、それとパワーも兼ね備えてますね、はい、ウェアが倒れています。今のプレーです。レジェンツェフ、この人は21歳です。若い選手です。ウクライナ、まあ、あのディナモキエフの方の選手もですね、はい、まあ、かなり体格がいいと思うんですけどもね、まあ、それにとかして大きい感じがしますからね。そうですよね。さあこの位置からになりますが、ここはチャンスです。ここまで両チーム無得点です。ノースコアのままパリ・サンジェルマンフリーキック、ルグエン中に入れた、ヘディングシュート惜しい。これはキーパー真正面です。飛び込んできました。そしてキーパー真正面です。はい、しかしあのショフコスキーですね、いい反応してますね。最後ライー、はい、ライーがここへ来てピンと合いましたが、完全に枠いってますからね、はい、まあ、数歩動いて、あの正面で抑えてますけども、ポジショニングいいですね。いいですね、はい、全くそのポジショニング狂いがありません。ショフコフスキーが守っています。まあ、一ついいゴールキーパーの条件といいますかね、あのいいゴールキーパーの資質というのが、やはりその派手なプレーをしないでですね、ボールを確実に抑えられるプレーがいいプレーだとよく言うんですよね。まあ、派手なプレーをしている分にはですね、要するにポジショニングにしてもですね、非常にまあ悪いというまでもなく、そのちょっと危ないようなポジショニングがあるわけですよね。ありますね。見てるお客さんは結構湧くんですがね、はい、あのメキシコのカンポスだとかね、はい、しかしいいゴールキーパーですね、何気なく抑えてるんだけども、はい、そのポジショニングがいいと、はい、まあ、いうようなことだと思うんですよね。なるほど。これはゴールキックに変わります。その意味ではショフコフスキー、はい、地味なところで、はい、いい働きをしてるわけですね、はい、と思いますね、はい。でまあ、ちょっと古くなるんですけども、ソ連にはですね、はい、まあ、旧ソ連ですね、はい、あのゴールキーパーでレフ・ヤシンというものすごい、はい、ね、はい、いいゴールキーパーがいたんですけども、はい、まあ、今ショフコスキー見てましたね、まあ、ちょっと思い出しましたね。あ、なるほどね、はい、まあ、その伝統を受け継いでるのかなと言ったようなプレーぶりですね。そうですか。お話の間に45分が過ぎました。両チーム0対0、ロスタイムに入っています。前半です。尾崎さん、はい、なんとかかんとかディナモキエフがこの前半、はい、ロスタイムに入っておりますが、はい、無得点に抑えています、はい、これは大きいですね。あのディナモキエフのですね、はい、やり方はこれでいいと思いますね。そうですか。前半が終了しました。ラインが戻ってきますが、あれだけ押しておりましたパリ・サンジェルマン、得点をすることができません。スポーツアイアイラブ J リーグからプレゼントのお知らせです。ベルマーレ平塚、浦和レッドダイヤモンズ、サンフレッチェ広島、ご覧の3チームのオフィシャルハンドブックを各チーム10名、合計30名の皆さんにプレゼントします。ご希望の方は完成はがきに必要事項をご記入の上、郵便番号 107-77 スポーツアイオフィシャルハンドブックプレゼント係までどんどんご応募ください。7月10日の決心有効とさせていただきます。さあこれから後半を迎えようとしています。パルクドフランスです。ブローニの森の中に位置しますが、近くにはロンシャン競馬場などがあります。この試合の解説は尾崎和夫さん、実況安塚博士でお伝えします。サポーターが盛り上がっています。
この辺りは由緒ある施設が集中する、まあ、世界でも有数のスポーツセンターを形成しています。このパルク・ド・フランスにはフランスサッカーの歴史の全てがあると言っても過言ではありません。さあ後半エンドが変わりました。この白いユニフォームがディナモ・キエフです。左にエンドを取っています。ホームチームパリ・サンジェルマンは右にエンドを取っているレッド・ブルー、ブルーレッド。尾崎さん、はい、前半はディナモ・キエフが0対0、これは御の字ですね、はい、パリ・サンジェルマンとしてはちょっといわゆる焦りはないでしょうけども、はい、1点は欲しかったような展開でした、はい、まあ、ずっと攻めてましたからね、やはり点が欲しかったというのは気持ちはあると思うんですよね。そうですね、コボを突破することができません。ロングパス、これ戦い方としてはディナモ・キエフは前半同様でいいですか。はい、まあ、しかしですね、はいはい、後半はやはりもう少し攻めないとですね、得点チャンスを作らないと、まあ、このままではやはりいつか点を取られるのを待ってるような形ですから、はい、もう少しやっぱり積極的になってくると思いますけどね。そうですか、はい、両チームここまでノースコア。飛び込みます。アドバンテージを見ています。パリ・サンジェルマンのボール。一旦組み立て直し。さあ、ここからビルドアップ。もうしかしこれだけ引いております。ディナモ・キエフ。前半で目立った選手はおりますか？やはりパリ・サンジェルマンのウェアですね。ウェアね、はい、は非常に動きが広いですね、はいはい、あとディナモ・キエフのゴールキーパーですね、はい、シェフコフスキー、はい、よく抑えましたね。そうでした、はい、ボールが来てコアレツ、どこに出すかコアレツ。あーっとこのボール面白いぞ、トラップして、あーっと難しい、まだ打てるか。オーバーヘッドの構えも見せましたがちょっと難しい。左からの突破ならず、もう一度コソフスキーが一旦下げてさらに中央に持っていきました。さあこの後半の立ち上がり、集中力が途切れていないか要注意。パリ・サンジェルマンがボールを取りました。こういうボールの捉え方はちょっと危ないですね。危ないですね、カウンターを食います、はい、ウェア、ウェアがちょっと間を作りました。そしていい格好です、いい展開です、いいパスですね、はい、このスペース中に折り返してウェアがいる。ちょっと合いませんでしたね。合いませんでした、はい、しかしあそこでボールを取られての逆襲は危ないですね、はい、ディナモ・キエフね。さあディナモ・キエフ走りますがこれキーパーです、ゴールキーパーラマ。しかしディナモ・キエフの方もですね、はい、勝負をかけてきましたね。来てますね、はい、点を取りに来てます、はい、レブロフから一旦ボールを下げました。ですから前半とはちょっと違いますね、違いますね、この後半の立ち上がりはいいようです。攻めてます、はい、プレーはついています。おーライカルウェア、ライの体重いですね、はい、ちょっとライらしさがない、はい、今のパスもですね、あんな滑って出すようなタイミングっていうかボールの前じゃないんですよね、はい、ライがボールを持って、はい、さあどんないいパスが供給されるのかと思いましたがダメ、これがライです。ですから正確なパスがウェアに通ってないんですね、はい、パスミスが多いんですよね。多いですね、体がボールに乗ってないってことだと思うんですよね、はい、さあこれはクリアだ、うん、詰めているぞパリ・サンジェルマン。攻守の切り替えが非常に早くなりました、はい、ディナモ・キエフいい格好です。スカチェンコ、もともとこのウクライナのチームもテクニックはあります。自分のリズムに乗ればアウェイでももちろん勝機ありますが、こういったパスミスがでかい。このパスミスは大きいですね、大きいですね。前半もあったんですけどもね、ちょっと合わないっていうところがですね、はい、もったいないですね、もったいないですね、はい、せっかくリズムが乗っているときに、はい、予備戦ではデンマークのシルケボルグを破ってこのチャンピオンズリーグ勝ち上がってきましたディナモ・キエフ、ここまでは1勝2敗、まあ、負け越しています。そのぐらいですね、はい、ハイレベルで、はい、しかも均衡した力のチームが戦いますと、まあ、あんなようなちょっとしたミスっていうのがですね、はい、非常に大きいですね、致命的になるときがありますね、はい、まあ、自分たちのリズムを消してしまって、はい、相手のボールでプレーされるわけですから、うん、まあ、それがほんのちょっとしたところでもやはり大きくなってしまうというのがありますね。あります。
右サイドです。おー、いいですね、この突破。さあどう切り返すか。ゲラン、あっとゲランまだ持っているか。ゲランボールを奪われました。この辺のディナモのディフェンスもやっぱり強いですね。はい、そして今度はポイントが前に出ました、はい、ディナモキエフ。ここに人がいればというところでしょう。このスペース、この辺が合ってませんね。難なくボールを抑えて、これパリ・サンジェルマンボールです。ある意味ではちょっと引きすぎっていうこともありますね。はい、はい、コソフスキーやブラボー。まあ、ディナモ・キエフの方はですね、はい、第1戦が1対2でホームで負けてるわけですから、まあ、この試合は勝たないとですね、はい、まあ、次の展望がないわけですよね。そうなんですよ、まあ、そういう意味もあって、まあ、絶対勝ちたいと言うんで守備を固めるのは分かるんですけども、まあ、勝負をかけたところでですね、やはり上がっていかないとちょっと難しいでしょうね。そうでしょうね。ディフェンスをかなり重要視しているディナモ・キエフでありますが、今尾崎さんのお話のようにこれから攻撃に転ずるのは非常に難しい。また少し攻撃にしようかなっていう時にこう、はい、ディフェンスに破綻がありますとね、はい、そこを狙われますので、まあ、不安は分かるんですけどもね、しかしそれを振り切って攻めないと、はい、やはり点というのは取れませんよね。そうでしょう。パリ・サンジェルマン倒れた。かけましたね、はい、これはうまくゲランスッと前に倒れました。この位置からプリゼトコ、この人はライ、まあ、ライ落としましたけどね、はい、そしてここです。あ、引っ張られましたね。さあこの位置からパリ・サンジェルマン、そして再三攻守を見せているショフコフスキーがゴールキーパー。ゲランが行きますか。ライでしょうか。ライが助走、ライが蹴った、はあ、かなり上の方へ吹かしたかとなっていますが、ライとしてはもう尾崎さんが先ほどから随分指摘しているそのキレなんですけどもね、ちょっとやはり本人も不本意でしょう、はい、まあ、フリーキックは狙うでしょうけどもね、あ、今あの他会場の途中経過なども入っているようですが、バイエルンミュンヘン、そしてスパルタクモスクワ2対2。面白い試合してますね。面白い試合をしているようですね。とにかくあの尾崎さん、はい、ABCD と組がありますが、はい、どの組も接戦で、はい、今回は伏兵がかなり強いので、はい、分かりませんね、はい、全くあの名前だけでは勝てない時代が来ましたね、はい、あのヨーロッパのレベルも均衡してきてると思いますね、でまあ、あの選手の移籍もかなり激しいので、はい、まあ、それぞれのチームがですね、新しいその力というものを出してきてますね。スウェーデン、あるいはクロアチア、はい、こういったところのチーム、はい、そしてポルトガル、はい、着実に力をつけてますね、はい、まあ、ポルトガルは、昔からですね、あの強いチームであったんですけどもね、はい、私たちの目はとかくそのドイツ、イタリア、スペインね、はい、フランスとあるいはイングランドといきますが、はい、ヨーロッパは本当に今戦国時代です、はい、スウェーデンも強いですよ。強いですね、はい、イエテボリの戦いぶりなど見とりますと、はい、決勝トーナメントもやるだろうなっていう感じがしますもんね、はい、グループ B はバイエルンミュンヘン、スパルタクモスクワ、そしてこのパリサンジェルマンとディナモキエフ。現在パリサンジェルマンが全勝でトップ、そしてディナモキエフは現在3位につけています。当然まだ2位以内に入る可能性が十分あります。さあディナモキエフ、この人が一つの鍵を握る、はい、レブロフ、いいクロスが入りました。ヘディング届かないか。シュート、途中でカット、ここでクリア、惜しいですね、はい、まあ、数少ないチャンスですから、枠に行けばっていうような感じありましたけどね、はい、なかなかそれを許しませんパリ・サンジェルマン。この青と赤というのはチームカラーです。おなじみのユニフォームです。もともとおしゃれなチームでありまして、パリのファッション業界が、まあ、地方主導のフランスサッカー界に一矢報いようと新しく作ったチーム、それがパリ・サンジェルマンです。まあ、そういう地域の特色っていうのも面白いですね、そうですね、はい、そしてまああの強くするためにはやはりあの豊富な財源が必要だということがよくわかりますね、はいはい、やはりそのお金を使いますと随分チームが強くなっています。いや
まあ、プロのチームですからそういうことはあるでしょうけどもね、はい、マルセイユの後のいわゆる時代を担うチームっていう感じになりますかね、はい、93-94年シーズンは独走で優勝しました。まあ、都会のチームっていう感じしますね。しますね、そんな感じがしますね。一方のディナモキエフ、今日はこの白いユニフォーム、ホワイトブルー、細い縦縞が入っています。ここまで両チームノースコアですが、チャンス、これパリサンジェルマンです。左サイド突破を図って、今ルグエンがまだ持っているか。ルグエン、さあヒール、サポートがありましたがダメ。コンテからのパスは途中でカット。しかしいい格好でこれウェアに来ました。ウェアに来た、そして今ウェアがまだ持っている。いや余裕がありますね。しかし、はいはい、ルグエン、コーナー聞こえています。このルグエンもあの左利きで、はい、まあ、左足でボールキープうまいですね。うまいですね、はい。まあ、体の使い方とボールタッチですね、はい、まあ、体大きいんですけども非常にあの繊細なタッチしますね、はい、あの柔らかいタッチというのが日本人プレーヤーはなかなか難しいようですかね、はい、まあ、あと外国人選手はですね、あの上半身の使い方がうまいですね。なるほど、この飛行機はこれキーパーです。上半身の使い方、はい、まあ、日本人の選手はですね、はい、あの小技といいますか、まあ、細かい足技上手い選手はうまいんですよ、しかしあの上半身がですね硬いんですね。あ、なるほど、はい、で外国人の選手はですね、まあ、足技がそんなに細かくなくてもですね、上半身の使い方が非常に柔らかいというか自然なんですね。あ、なるほどね。でその辺にですね、やっぱりその国際的なレベルといいますかね、それと、まあ、言ってみれば日本という一つの国の中でのですね、違いというのが出てるような感じしますけどね。上半身ですか、はい、非常にフェイントかけるときもですね、上半身の動きがあるんですね。なるほど。日本人の選手はですね、上半身が真正面に突っ立ってるケースが多いんですよ、はい、で足技だけで抜こうとしてるケースが多いんで、やはりその国際レベルになりますとリーチが長いですから、その懐の深さに引っかかるんですね。とかく私たちもそのテクニックといいますと、その足技ばかりに目が行きますがね、はい、上半身の使い方、はい、だからこうやって見てましてもね、そんなに派手な足技もないわけですよ、フェイントにしてもですね、はい、しかしちょっとしたその動きですね、上半身の体重の移動とかですね、はい、相手の向きとかですね、それの微妙なところで抜いていくことがあるんですね。でその辺の体の使い方っていうのはうまいですよね、外国人選手の場合ですけど、ね、なるほどね。両チーム無得点です。どちらもポイント上がらず、これ尾崎さん、パリサンジェルマンとしても何が足りませんか。そうですね、まあ、やはりですね、あのフランスのチームということで、まあ、先ほど申し上げたように、個人技と組織力、また優雅なプレーというのが特色なんですけども、はい、それがですね、まあ、シュートに結びつける前の段階なんですね。でやはりまあシュートを作る形ですね、シュートを打つ形、それからシュートが少ないですね。確かに攻めているようでシュート少ないですね、はいはい、そういう意味でですね、あのゴールに直結したプレーというのがですね、はい、少しこう薄いような感じがしますね。なるほどね。もう少し強引にですね、はい、あの行ってもいいんじゃないかなと思ってもこうボールをつなぐところがありますね、まあ、良さでもあるんですけども、反面そのシュートの場面というのが少ないですね。少ないですね、はい。ゲランです。先ほどからこの人は随分ボールに絡んでいます。ディナモキエフ、当然アウェイゲーム、守備面重視でありますが、ようやく攻めにも転じてきています。まあ、その意味ではディフェンスが薄くなっている部分もあるんですが、ディナモキエフのこの長いボールはどうでしょう。まあ、ディナモキエフはですね、今みたいなロングパスを狙ってますね、はい、この一発を通したいというところでしょうね、はい、キャプテンルージニー。まあ、しかしあのヨーロッパのですね、試合の場合こういうようなあのレベルが均衡してですね、どちらも負けたくない、勝ちたいというあの内容ですと、こういうような試合展開というのがありますね。まあ、1点を争うといいますかね、非常にその均衡したあの試合になることがありますね。大きな試合になればなるほど、当然勝ちたいサッカーというよりも負けたくないサッカーですからね、はい、ましてこれトーナメントに上がっていけばなおさらのことですもんね、はいはい、さあ落としたボール、
ライーです。まあ、あの辺の振り向き方上手いですね。はい、はい、サイドを変えてきました。ウェア下本、さあチャンス、うわっとここでクリア、小さいぞ。今ラストパスが繋がりませんでしたね、はい、今ウェアの回パスでボールもらいたかったんですけどね。そうなんですよ。後ろから来ました。これを後ろから行きましたんでファールですね、はい、警告出ました。イエローカードが出ましたが、ちょっと足がまだ動くことができませんか。ちょっとあのパリ・サンジェルマンの方もですね、ここまであの攻めてるわけですから、はい、なかなか点が取れないということで少しこうイライラが出てますかね。そうですね、ホームゲームです。あ、イエローカードはやはりカンブレアに出たようです。ライー抜けてくる、ライー自分で持ってウェアーってキーパー、いやー速攻でした。今のはライーはいい突破しましたね。いい突破しましたね。センタリングウェアにあったんですけどもね。キーパーのショフコフスキー、これもショフコフスキーはよく抑えてますね。やってますよ、はい、さあコーナーキックになりました。例のごとくルグエンが蹴りますが、ウェアをマーク、そしてキーパーのショフコフスキー、これはライーです。大きなラインに合わせるのかどうか。高いボールはカーブかかってファーサイド、面白いキーパーです。その前にクロスバーの上を越えていました。ハイボールを上げましたね。そしてここで今クロスバーの上を越えていますが、ディフェンダーの頭ですね、はい、はい、コーナーキックです。コーナーキックですね、はい。今度はこちら、あー倒うことができません。狙ったのはロシ、合わない。しかしこれはディエンから、この人はディエン、ようやくこのコーナーキックでパリ・サンジェルマンのサポーターが燃えてきました。パルク・ド・フランスが燃えています。押しています。さあルグエンです。ルグエンはどこを狙うのか。今度はニアサイド、ゲラン中に入れてくるぞ。パリ・サンジェルマン慌てて出たかった、これはもったいない。逆襲のチャンス、さあ早い攻撃に転じたい。いいですね、はい、フィールパスですけどもね。ディナモキエフ、サメを作りたいが自分で切り込んでシュート、これはキーパー弾いた、危ない危ない危ない。いや最後ラマ弾いたボールがそのままコロコロコロとね、はい、今ゴールの枠に行ってましたね。行ってました行ってました、はい、それにしてもこれを思い切ったシュートで良かったですね、はい、強いシュートですね、キーパー取りきれないで後ろにこぼしましたね、はい、このまま入るかと思ったんですけど、まあ入り、ま、抑えましたね、まあ今の速攻はしかしこれ効きましたよ。あー今度逆にチャンスだ、ウェア、ウェア独走でシュート、キーパー、まあ3人が効いていましたがウェアシュート、ショフコスキーですね、強いですね、よく抑えてますね、はい、いい状況判断です。焦りませんショフコフスキー、今度はいいパスだ、チャンス、いやもう何秒後にはゴール前を襲っています、はい、もう攻守の切り替えが早いということですね、はい、レブロフのシュートは今度はラマがよく抑えています。一方のゴールでチャンスがあったと思うともう反対のゴールいってますからね、ツータッチですよ、はい、非常に早い攻撃、はい、あっという間のゴール前でした。ルグエンです。まあ、このぐらいのレベルになりますと、はい、まあ、一進一退の中からですね、はい、このような形でチャンスを作り出すということはあると思うんですよね、はい、まさしく今それが出ましたね。出ましたね。準々決勝は3月の1日と3月の15日と決まっていますが、ベスト8に残るためには上位2チームに入らなければなりません。シュート、惜しい、フリーになりましたね、はい、今のも良かった。コアレツよく抜け出て、あのここでシュートを打つんですけどもね、はい、ちょっとあの体重が後ろになってましたね、はい、もう少し前にかかればボールを抑えられたと思うんですけどもね。そうするとあのゴールの右隅ですね、はい、これは先ほどのプレー、はい、レブロフ、キーパーのラマ、
これはあのキーパーのラマよく出ましたね、はい、しかしディナモキエフのゴールに向かう姿勢はいいですね、はい、ようやく引き気味のその姿勢の中からカウンターパンチが出るようになりました、はい、カウンターアタック非常に有効的になりました。これはオーバーヘッドで前に送りました。前線には1人、まあ、これでですね、はい、ディナモキエフが1点取りますと、はい、もう完全に狙い通りということになりますけどもね。まさにそうですね、はい、そうしますとパリ・サンジェルマンが黙ってられない、はい、ウェアにボールが来ました。しかしボールを取られています。しかしノースコア両チームともに無得点です。それぞれチャンスがありました。それぞれキーパーの攻守がありました。今倒れたのはミハイレンコです。ちょうどディエンが抑える格好になりまして、はい、上からこうやっただろうということで、はい、これディエンです。まあ、レフリーがボールをきちっと止めなさいということですね、はい、さあ始まりました。リスタート、ルジニー一旦下げてルジニーは前に上がりました。このボールはどうでしょう、届きません。まあそれにしても本当にサッカーにおけるスピードというのを随所に感じさせてくれます、はい、単に足が速いというだけじゃないんですよね、はい、サッカーはね、はい、一瞬のキレ、一瞬のスピードをこの両チームは随所に見せてくれています。いい展開になりましたね。いい展開ですよ。パリ・サンジェルマンボールを取って、さあブラボー、中に入れたクロスのボールはウェア、出てきますね、このウェアは。出てきました、キーパーのショフコフスキー、はい、慌てませんがウェア、いやチャンスには必ず顔出してきますね、必ず絡んでますね、はい、そして必ずゴールの枠の中に放り込みます、はい、まあ今ルジニーがなんとか抑えておりましたが、ショフコフスキー最後は無難に取っています。いやしかし尾崎さん、はい、この時間帯はもう目まぐるしくて非常に面白いサッカーになりました、はい、試合があの動き出したといいますか、活発になってきましたね。そうですね、ここまでは五分五分ですが、それともやはりパリ・サンジェルマンが押していますか。まあ、あのパリ・サンジェルマンが押してると言っていいと思うんですけども、そうですか、まあ、あのディナモキエフのですね、ディフェンス、それから、はい、いいぞ、ライン決定的だ、これは入った、押し込んでウェア、滞空時間の長いボール、ウェアですね、はい、最後は今日疲れたような格好でウェア飛び込みゲット、1対0、ついに均衡破りましたね。ウェア has now scored in four straight games. That's a huge goal. 一瞬の隙にあのライがフリーになりましたね、ここで、はい、ご覧いただきましょう。相手の裏にボールが出て、ライがここでフリーでですね、ボールを持ってシュート打つんですね。これをショフコフスキーがよく、はい、抑えたんですけどもね、ポストに当たってちょうどウェアのね前に出てこぼれてきたんですね。あ、まさにその通りですね。ウェアにしてみますとごちそうさんという感じ のボールが前にこぼれてきましたね。本当でした、これは本当によく反応したんですが、はい、よく抑えました、ショフコフスキーは、ポストに当たってウェアの目の前、はい、そこに飛び込んできた、はい、後半23分、点が動きました、パリ・サンジェルマン1対0。いや惜しまれます、今のプレーはディナモキエフですね、運がありません、はい、ディナモキエフはあのリズムが出てきたところだったんで、そうなんですよ、この失点はちょっと痛いですね。私も尾崎さんにいよいよ6分4分から5分5分に押し上げてきたのかなんて話をしてる間にね、はい、ワンチャンスまた生かしました、はい、パリ・サンジェルマン本当に一瞬の隙ですね、しかしあの、はい、あのシュートがですね、はい、まあ、ポストに当たって、それであのウェアの前にこぼれてくるっていうのは何ともこう言えないような、あのあれですね、はい、展開ですね。本当にその通りですね。これ倒れているのはルグエンですが、あ、イエローカードが出たようです。どうでしょう、警告が出たみたいですね。出たようですね、はい、コアレツあたりに出ましたか。今画面ではコアレツを映しておりました。いや、これはルジニーにイエローカードですね。ルジニーにイエローカード。そして今退きますのがレブロフ。今ドジシュカリアニが入りました。これはゴールラインを割っています。
この人がライー、ライですね、先ほどはシュートを放ちました。キーパーのショフコフスキーがこれを弾きました。願ってもないボールがウェアの前に落ちました、はい、最後ウェアのヘディングシュート、まあ、しかしあの前半ですね、立ち上がりからウェアが果敢に攻めてたわけなんですけども、はい、実りましたね、はい、この1点というのがなんか執念が実ったような感じですね。本当にその通りですね。いや今日はジノラがいないんでね、はい、これは得点能力どうなるもんかと思ったんですがね、はい、非常にやっぱりウェアが頑張ってます、はい、スピードありますね、そしてこの人は2人ぐらい引き連れてプレーしますんでね、はい、かなりディフェンス空いた部分ができます。このウェアの粘りはどうですか。非常に素晴らしい。もうその前にホイッスルが鳴っております。まあ、ボールに対する執着心というのと、あと体のバネですね、それから身体的なバランスですね、非常に整えた選手だと思いますね、はい、1点を失いましたがショフコフスキーのいわゆる攻守が光っています、はい、ですから尾崎さん重要なのは次の1点であって、ディナモキエフはここで気落ちしてはいけないわけですね、はい、まだ1点ですからね、パリサンジェルマンとしてはおせおせのムードになりました。ホームゲーム、ルグエンが蹴ります。ライーがいます。ルグエン中に入れたヘディング、うまい、低いボール、しかしこれはシュートはどうだ、またこれウェアですよ、しかし外れました。よく出てきますね。出てきました、人伸び。いや、どこから出てきましたか今のは。このフリーキックは狙ってましたね、これね、はい、ニアサイドでヘディングですね、はい、まあ、よくクリアして、はい、でその後ですね、はい、このボール、ここにウェアですよ、はい、まあ、テントリアですね、まさにそうですね、はい、独特の嗅覚、今日は百発百中、決まったゴールは1本でありますが、とにかく、はい、およそ全てに絡んでますね、はい、ゴール前ね。で、まあ、言ってみますと、これだけあの分厚いディナモキエフのディフェンスですからね、はい、まあ、それをこうくぐり抜けてといいますか、かわしてですね、はい、よくこう出てきますね。よく出てきますね。さあ1点を取りに行きます。ディナモキエフのこのスルーパス通りません。まだ慌てることはないですね、ディナモキエフはね、はい、差は1点です。まだ慌てることはありません。ウクライナのチーム、ディナモキエフは現在3位につけています。1勝2敗というのがこのチャンピオンズ戦、チャンピオンズリーグの3戦までの成績。一方のパリサンジェルマンは首位を走ります。再三ご紹介している3戦全勝です。まあ、しかしあの、はい、こうやって見ますとね、はい、あのディナモキエフの方がもう少しあの攻撃力欲しいなという感じしますね。そうですね、はい、まあ、第1戦が1対2で負けて、はい、で第2戦もまあ現在0対1で負けてるわけですから、もう少しその攻撃にかかる力といいますかね、はい、攻撃力というのが欲しい感じしますね、はい、何度かのカウンターからチャンスを作りましたがね、あれだけではちょっと薄い感じがしますもんね、はい、コアレツ、まあ、チャンスはあるんですけどもね、もう少しこのチーム全体としての攻撃力が欲しい感じしますね、はい、しかしこのチームの持っているスタイルというのはよくわかりますね、はい、まあ、あのそうは言ってもですね、非常に出来上がったいいチームだと思いますね、はい、個々の能力も高いと思いますよ、はい、まあ、先ほどのディフェンスはいわゆるライーとウェアのうまさにやられましたが、キーパーのショフコフスキー、今日は攻守が光っています。この人は11番のディエンです。コアレツ、スローインから右サイド、さあラストパス、センタリングを上げることはできません。ここでクリア。You know, when you look at this competition over the years, you talk about young players coming to be mature for the next year. さあ、ポイントが前にできています。これはチャンス、ディナモキエフ。これ大事にしたい。まあ、当然こう攻め込みますよね。はい。さあ、どうでしょう。打てるか？シュート！当たっている！リバウンド！パリ・サンジェルマンです。ウェアにボールが渡りました。ウェアゆっくりと上がります。そしてここでちょっとスピードアップ。さらには中央へ。ウェアは左サイドを走っていきますが、ボールの方は右サイド。ウェアの位置に注目。ライーですね。はい、ライーから、ライーから。どこ行きますか。コルテ。まあ、尾崎さんからちょっとライーのキレがないという話がありましたが、やはりここぞというところはやってくれましたね。はい、この辺がやはり世界のプレイヤーでしょう。まあ、はい、ああいうふうにですね、得点を取るところっていうの知ってますよね。知ってますね。はい、
必ずそういうところに入ってきてますね。入ってきますよ。ボールはディエンです。そしてこの人が先ほどのゴールを決めたウェア。あーボールは当たりません。左サイドコルテがいて面白かったんですがボールは当たらない。しかしディエンにボールが来ました。中央へどうする。キャプテンロッシュ上がっていきます。ディナモキエフがなかなか攻めることができません。ウェア、さあスペースを広げてきました。キャプテンのロシがサイドチェンジ。今度は右サイド、もう一度ちょっとボールを回し出しましたね。そうですね、はい、まあ余裕ですね、はい、今シーズンからルイス・フェルナンデス監督が率いているパリ・サンジェルマン、まあ、ある意味ではこういうあの展開でいいと思うんですよね。1対0とリードしています。その得点は後半23分のウェアのヘディングシュートでした。で、まあ、バックラインでボールを回しますとね、ディナモキエフの方は取りに行かざるを得ないんですね、はい、まあ、引いてればですね、うん、このまま試合が終わるということですから、はい、そうしますと負けということですよね。そうですね。ですので、まあ、ディナモキエフの方は、はい、あの下がってるだけじゃダメなんで、うん、取りに行かなきゃいけないと、はい、そうしますと裏が当然空いてきますんでね、あこのパスは通りませんでした、はい、逆にここにウェアがいます。そして左サイド早い状況判断です。ルグエンが上がりました。そしてウェアへ、ウェアが一旦下げます。これは完全にパリ・サンジェルマンペース。3万3741人という発表がありましたパルク・ド・フランス。ディナモキエフの方はなんとかこの糸口をつかみたいと言ったのが見えますね、はい、前に随分引き寄せました。スペースができました。さあいいパスが通りました。さあチャンス、さあチャンス、切れ込んでいきます。そしてペナルティーエリアの中で転倒ですがダメ。これはクリアされました。今ですね、右側にあのウェアが走ってましたんでね、あそこでパス出しても面白かったんですけどもね。なるほど、縦に突破を試みましたね、ルグエン。さあこの位置からのスローイン。ディエンです。前に送っています。ここにはウェアがいます。もう必ず攻めるときにはウェアを見て、はい、ウェアの位置を確認しています、はい、でウェアはですね、はい、あのギリギリのところでよくボールに絡みますね。あれはバックの選手にとって非常に嫌でしょうね。あーなるほどね、はい、これはホイッスルが鳴っていました。今のは足を上げすぎましたね。そうですね、はい、ハイキック。もう今の FIFA のいわゆるそのお達し事でもあるんですが、足の裏を見せてはダメですね、まあ、相手がその頭で押し出そうとしたところ足を上げましたからね、まあ、危険なプレーということでファウルですね、はい、あのアメリカのワールドカップ以降各リーグ戦で言えることですが、かなりあの審判が毅然とした態度で厳しくあの、はい、ジャッジメントするようになりましたね、はい、イエローカードに関してもね。いいことだと思いますね。いいことですね、はい、この人ライーです、まあ、違うよと言ってますけどもね、うん、さあメンバーの交代があるようですが、パリ・サンジェルマンが今ゆっくりとノウマとそれからラセールが出てきました。どうやらコボとラインを変えるようですね。今コボとラインに変わりまして、12番をつけているのがラセール、15番がノウマ。アーラインが戻ってきました。今日は一ついいシュートを放ちました。決めたのは最終的にはウェアでありますが、ライ、そして戻ってきたのはコボ、まあ、この人のサイドの突破というのは目立ちましたよね、はいはい、まあ、よくやったということだと思うんですよね。そうですね。まあ、ライもですね、はい、体は重めといってもその得点になる一つのきっかけを作っているプレーをやってますからね、まあ、大きいですよね、はい、まあ、しかしこれルイス・フェルナンデス監督にしてみれば、はい、時間も見て、はい、この1点でちょっと守備固めという要素もありますね、はい、もうそういう完全に狙いだと思いますね。そうですね。
これでパリ・サンジェルマンがこのまま勝ちますと4試合全勝ということになりまして勝ち点8となります。そして2位のバイエルン、あるいは3位のディナモキエフのこれからの成績に関わらず、すでに2位以内を確定することになりまして、一番最初のベスト8入り確定を決める試合ということが決まります。まあ、安定した戦い方をしているということだと思うんですよね。そうですね。あとはちょっとディナモキエフの反撃を期待したいですね、はい、このままでは負けてしまいます、はい。まあ、守備の面ではですね、ディナモキエフはよく抑えていると言っていいと思うんですよね、はい。まあ、ですのでもう少しその攻撃を見たいですね。そうですね。旧ソビエト随一の名門チームです、ディナモキエフ。まあ、今はウクライナリーグということになりますが、まあ、非常にですね、はい、個々の個人選手の能力が高いということと組織プレーですね、はよくできてますね、はい。ディナモキエフとパリ・サンジェルマンの直接対決はこれが最後です。もうすでにディナモキエフはパリ・サンジェルマンに1対2で敗れています。この試合でディナモキエフアウェイでありますが、なんとか雪辱を果たしたい。そのディナモキエフボールを持って上がります。どうでしょう、抜けてましたね、はい、深いところ折り返した、どうだ、これしかしこれはもう枠の外でありました、まあ、しかしこういうチャンスも作ってるわけですからね、上げたのはドジシュカリアリ、しかしパリ・サンジェルマンの方もですね、はい、ゴールキーパーのラマが、まあ、代表選手ということで、はい、ゴールキーパーに代表選手を据えているということは非常に大きいですね。大きいですね、はい。まあ、守備が安定しますよ、はい。やはり攻撃を生かすも殺すもやはりディフェンスがまずしっかりしておりませんとね、はい、ましてはその要であるキーパーね、はい、大きいと思いますね。大きいですよね、はい。まあ、やはりそのいい守備、はい、しっかりした守備からいい攻撃ができるということありますからね。そうですね。ヘディング、生きていますか、生きている生きている。まあ、それと、はい、ディナモキエフの選手もですね、かなり体格は大きいと思うんですけども、はい、まあ、それにも増してそのパリ・サンジェルマンの方の選手がですね、横幅もかなり厚いですよね。ありますね。まあ、やはりかなりこの鍛えられているということが言えると思うんですね。まあ、ヨーロッパのトップを争うクラブの一つになっているなというふうなことは言えると思うんですよね、はい。まあ、鍛え抜かれていると言いますかね、コンディションもですね、非常にいい状態で試合やってますね、はい。まあ、このグループ B の場合にはまずその第一候補というか、はい、8強入りまずバイエルンであろうという声があったんですが、はい、このパリ・サンジェルマンの戦いぶりを見ていると安定しておりますので、はい、無難にここは勝ち上がる、はい。そしてこの決勝トーナメントに進出しても、はい、いい成績を残しそうな気配がありますね、これ、はい。特にこのウェアに合わせますと何かが起こります、はい。いやー、このウェアに合わせると何かが起こります。ウェア、ノウマという今のライン、まあ、壁パスで突破狙いましたけどもね、はい、スピードがありますね。ありますよね、はい。Well, Kim's going to go forward now with time running out, and that should leave more holes at the backまあ、しかし両チームともですね、非常に鍛えられてると言いますかね、はい、落ちませんね、落ちませんね、はい。もう前半の最初からですね、はい、もう90分間プレーが落ちませんからね、はい、かなり の, 体力だと思いますね、まあ、相当タフなゲームだと思うんですけどもね、まあ、当然このチャンピオンズリーグに出ているチームというのは、はい、当たり前のことの各国内のリーグ戦のチャンピオンですから、はいはい、強いチームではあるんですが、はい、でそれ同士がやる試合ですから、まさにそうですね、はい、試合はかなりタフな試合なんですよね、はい。まあ、それでもですね、まあ、プレーが落ちないと、いうことがありますから、はい、どれだけレベルが高いかということは言えると思うんですね。そうですね、
コーナーキックになりました。パリ・サンジェルマンゆっくりとボールを今拾ってラセール。いやこれはスローインです。スローインになりましたね。スローインですね。中に入れました。ロングスローは高いボール、ファウルがその前にありました。ゴールキック、はい、相手の上に乗っかかりましたかね。上からね、はい、ダーッと押さえつけたような格好です。もうパリのこのパルク・ド・フランスのサポーターは勝利を信じています。はい、歌ってますね。歌っています。1対0という得点でワンチャンスなんですがね、ディナモ・キエフワンチャンスなんですが、どうでしょう、その1点を取ることができるかどうか。またウェアですね。ウェアは本当に一人でボールを持って、このスルーパス、オフサイドですか。オフサイド、これはオフサイド。いいタイミングで抜け出たかっていう感じでしたけどもね、ウェアが切れてますね、はい、さあ残り時間があと4分半ぐらいです。まあ、後半の終わり近くになってもですね、はい、体が切れてるわけですからね、はい、素晴らしい運動量、はい、そしてテクニック、ウェアです。これは上がっていいバスター、オフサイド、オフサイド。ちょっと気になりますのはこのノーマの上がりなんですがね、ですね、今のこのプレーもですね、あのタイミングはいいんですけど、ちょっとですね、はい、縦に入りすぎですね。なるほど。もう少し横に開けばですね、うん、完全にフリーでそれこそオフサイドラインにかからないでですね、はい、ボールをもらえたわけですね。縦じゃなくてもう少しね、はい、横で横にね、はい、開いた方がよかったですね。これ一本、そのあたりがノーマン、はい、オフサイド、はい、はい、まあ途中から入ったんで気負いもあると思うんですけどね、まあ、ウェアの方は完全にタイミング見計らってましたから、はい、まあ、走る方の問題だったですね。なるほど。ウェアのそのスルーパス実りませんが、ウェアの切れている、そういったプレーが随所に伺います。この試合しかしあの、はい、ディナモ・キエフの方もですね、まあ、なんとかこの1点というのが見えるんですけどもね、はい、欲しいというような気持ちがね。そうですね。しかしパリ・サンジェルマンは強いですね。強いですね、はい、派手さこそありませんが、はい、まさに本当に着実なプレー、はい、そして光るのはウェア、はい、まあ、必要な時には点を取るというようなことができますんでね、はい、手堅い展開、まあ、手堅い試合運びから、まあ、勝ちに行くと、はい、言ったような試合運びできますね、思うようにいきません。コアレツ、はい、ディナモキエフはかつてヨーロッパカップ、ウィナーズカップを2回取っています。名門チームです。パリ・サンジェルマンにはそういうビッグタイトルがありません。はい、まあ、あのディナモ・キエフの展開がですね、思うようにいかないということとですね、まあ、パリ・サンジェルマンの方に思うようにさせてもらってないというのもあると思うんですよね。なるほどね、はい、まあ、それだけやはりかなり激しいですね、高度な戦い方をパリ・サンジェルマンしていると思いますね、はい、今表示があったように67分にウェアが取りました。その1点が光っています。1対0パリ・サンジェルマンがリード。そして今パリ・サンジェルマンが攻めていきます。さあどうでしょう、ゲランから左サイドに渡ってきた、ヒールで、そしてウェア中央に戻します。もう一度右へ、慌てません、ブラボー。右サイド深いところになりました。カンブレア前に送ります。ここでようやくボールはディナモ・キエフ、うん、パリ・サンジェルマンボール取って奪ってスーッと抜け出した、キーパー当たった、チャンス、チャンスだ。これは中途半端でしたね。中途半端でしたね。絶対的決定的なチャンスだと思いましたが、はい、ノーマー、これおそらくあのウェアにパスしたと思うんですよね。もう一度ノーマー、今度空振り、まあ、気負ってる分は非常に伝わってくるんですが、はい、いやー中途半端でした。ちょっといいプレイヤーだと思うんですけども、ちょっと気負いの方が先に出てますね、まあ、ですんでプレーが中途半端になりがちっていうのが見えますね。そうですね、はい、この試合に限っては本当にノーマーちょっと歯車合いません。もう少し落ち着いてですね、冷静にプレーしていいんじゃないかと思いますけどもね。決定的でしたもんね、はい、
なんとかしかしこれディナモキエフ1点に抑えています。これもまたチャンスになりそうだ。おっと危ない。さあちょっと雑になりました。ディナモキエフこれ雑になってはいけない。パリ・サンジェルマンのプレッシャーも激しいですよ。はい、はい、もう2人3人といきますからね。7番同士いいパスですね。はい、さあ残り時間が気になります。あと10秒。しかしこのチャンスだ。ウェア、なんとクリアした。よくクリアしましたね。よくクリアしました。これも大きなチャンスでした。しかしウェアよく行きますね。これあのキーパーをね頭越しにかわしていくんですね、ですが一瞬カバーが早くてクリアしましたね。あのチョップキックがもう少し力が強ければね、はい、まあ、ゴールを狙えば、はい、直接行きましたけどもね、ちょっと弱かったですね。惜しい惜しい。ウェアはしかし本当に素晴らしい今日のその動きです。ディナモキエフロスタイムに入っています。これは攻めなければいけません。ディエン、ディナモキエフの方はですね、はい、まあ、プレーは正確に正確にっていうことを心がけて、まあ、いいプレーだと思うんですけども、はい、もう少しスピードがないと読まれますね。読まれますね、はい、さあチャンスです。ああ、このパス通れも面白かったんですが、はい、いいインターセプトですね。いいですね、はい、逆襲ですが裏をちょっと何になりました。合ってませんね、はいはい、コソフスキー合うことができず、あの前線のコンビネーションが合ってませんね、まあ、この辺はディナモキエフ問題ですね、はい、さあそして今タイムアップです。パリ・サンジェルマンが1対0でディナモ・キエフを破りまして4勝目を挙げています。これで勝ち点8となりまして8強一番乗りを決めています。この試合尾崎さん、はい、振り返っていただけますか。あのこの試合はですね、パリ・サンジェルマンの強さが目立ったと言っていいと思います ね、そうですね。ディナモ・キエフの戦い方としては、まあ、アウェイでもありますし、引いて引いて守備で固めてカウンターなんですが、はい、パリ・サンジェルマンに隙がありませんでしたね、はい、まあ、ディナモ・キエフの戦い方はよかったと思うんですけどもね、まあ、やはりパリ・サンジェルマンの強さというものの前に屈したと言っていいんじゃないですかね。その強さのやはり原動力はウェアですか。はい、はい、やはり、あの聞いてたのはウェアですね。そうですね、1点を挙げた以外にもウェアが随分絡むというシーンがありました、はい、それからディナモ・キエフのキーパーのショフコフスキー、はい、頑張ったんですが、この1点ね、はい、ライが弾いたところポストに当たるんですね。ポストに当たってこれがウェアの目の前にこぼれてくるんですね。なるほど、ディナモ・キエフのバックの間抜けてですね、痛恨の決勝ゴールということになりました。ウェアの喜びの表情、ラインに抱きつきました。嬉しそうですね、はい、この試合の解説は尾崎和夫さんでした。尾崎さんどうもありがとうございました。どうもありがとうございました。試合の方はご覧のように1対0パリ・サンジェルマンがディナモ・キエフを破り8強一番乗りを決めています。